世界陸上へ向けて決まってはないんですけど、最低限、まあ、かなりいいアピールができたと思いますので、もちろん優勝して即内定を決めるっていうところが最高でしたけれども、最低限のところをクリアできたかなというふうに思ってます。4分0秒から4分10秒のゾーンをいかに、まあ、エコノミーな動きで歩いていくっていうところを準備してきたので、まあ、前半のペースは予定よりちょっと早いかなっていうぐらい、まあ、でも集団の流れに乗るしかなかったので、少し若干無理をしながらついていってたところで、まあ、でも中盤はちょっと自分でペースも作りながら進められたんですけど、野田がペース上げたところはもう自分は限界だったので、ちょっとまあ残りの距離も考えてついていけなかったような、今の実力がそんなところだったかなというふうに思います。まあ、50キロから35キロに変わって、ターゲットとするスピードのゾーンが変わったので、そこに対応できてないっていうところを、まあ、真摯に受け止めて、そこを1年間かけてなんとか向かい合ってきて、まあ、いろんなチームメートの山西君もそうですけど、助けてもらいながら、たくさんの指導者の方々にも助けてもらいながら、自分の弱さに対して向かい合ってきた結果が、まだまだですけど、なんとか今日の結果にたどり着いたのかなっていう。昨年負けてからこの1年間は非常に長かったので、でも悔しい思いを持ち続けて、たくさんの方々の支えのおかげで、なんとか自分の最低限の目標を達成することができたレースだったかなというふうに思います。